基本アーロン・ジャッジさん恐れていた事態が起き始めてしまう。ヤンキースのアーロン・ジャッジ外野手がブルージェイズ戦に3番 DH で出場。0-1の1回1死1塁で先発ウアンベリオスに対し1ストライクからの2球目、内角シンカーを捉え左中間へメジャートップの41本目となる逆転ツーランを放った。2試合連続の本塁打と絶好調のジャッジに対しブルージェイズの取った対策はメジャーでもレアなものだった。1-4とリードされている2回に出走者なしの場面で第2打席に入ったジャッジを申告敬遠で歩かせた。この策が功を奏し、このイニングは得点を許さなかったが、チームはヤンキースに大敗した。MLB 公式サイトによると、試合の2回までに走者なしの状況で敬遠されたのは52年ぶり。1972年8月10日にツインズのグレン・ボーグマンがエンゼルスのルディ・メイ投手から敬遠四球を与えられて以来となるという。3回以降を含めても走者なしの敬遠は初で、昨季はメジャー全体で3-2だった。ジャッジは、あんな試合の序盤でとは、こんなことは二度と起こってほしくないけれどねと話した。走者なしで敬遠。しかも2回から敬遠はやばすぎ。ジャッジはもう勝負してもらえないね。2アウト。ランナーなしならボール球ばかり投げて打ってくれたらラッキーで良いと思うけど、それでも打たれるかもと敬遠させたジャッジは恐ろしい選手。スアウトだしホームランしか狙ってこないであろう場面だからか、こんなホームランしか狙わん状況やしな。1点差の終盤とかなら100歩譲ってわかるけど、3点差の2回転ブルージェイズはトレードで出せる選手を出してしまったから抑えられる投手がいなかったんだろうね。ファンもアンチもさすがにドン引きで草。試合に出るたびに OPS を上げるのやばいわ。今日は3打数2安打4出塁、OPS1.1 をずっと維持してるって最強すぎる。バリーボンズかな。ガチでバリーボンズの領域に入ってきたな。相当やばい成績になるぞこれ。また人類史上最強バッターアンソーに伝説が一つ増えたな。満塁から敬遠のボンズ、ランナーなしから敬遠のジャッジ。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。